おはようございます。おはようございます。Good morning。三角チョコパイの季節が来たということで、マックをたくさん食べます。念願の三角チョコパイ大好き。せーの、いただきます。水飛んだ。飲み物は大好きなカフェラテ。待って、三角チョコパイが食べたい。ポテトつまむ。あ、違う、これシャカポテだった。ポテト。三角チョコパイ、黒3つ、白3つ食べながら。黒から食べよう。ポテト、ナゲット、バーガー3つ。シャカチキ。じゃあポテトシャカシャカしていい？絶対美味しい。で、この期間限定のダブルチーズバーガーの粉をかけます。食べながら話す。じゃあ三角チョコパイ食べます。出しちゃう。いただきます。待って、一緒に食べる。食べません。せーの。音エグ。やばい。ねえ、食べ方きれい。ちょっとナッツの味しない？なんか入ってるよ。ねえやば。やばい。幸せ。ねえ、待って、食べ方きれいじゃない？ね、なんでこぼれないの？ついもやばい。双子でもお姉ちゃんの方が汚い。汚いとか言うよね。なんか期間限定なんだろうね。ね、うちも思うね。一年中置いてほしいね。これ全部で3000ちょいだけど絶対余裕そうとか言って余裕なやつあっという間に完食。ポテトとどこ行ったなんか置いたら隠しちゃった。匂いがやばい。リアルチーズバーガーだわ。ね、ついてる？こんな口ついてる？ついてる？おいしい。おいしい。マジでチーズバーガー。不思議。なんかポテトなのにチーズバーガー。確かにおいしい。で、新商品のトリチ。新商品2つ買ったバーガー。なんか2つともチーズ一緒だよね。ダブチかトリチか。なんかカラチ。内容一緒だから。辛ダブチ。辛いの好きだから。多分辛いの無理だからこっち食べる。チーズバーガー。やばい。チーズバーガー好き。でもさ、新商品ってさ、これ辛ダブチ、トリチ、このなんか粉つけれるやつだよね。あともう一個は買ってない。じゃあカラチいきます。カラチなのかな辛ダブチ。何が辛いのかな。チーズが辛い。チーズが辛いって見て。ほら、チーズが赤い。辛い。チーズが辛い。チーズを辛くするってなんかすごくない？美味しい。食べてみたい。辛さどんな？なんだろう。辛ってわけじゃない。
ピリみたいな。辛い。うん。ピリじゃない。でもね、なんかね、辛いのチーズだけっぽくない？辛っ。これ辛いのかな？フルーツみたいな。あ、辛い。ピクルス？食べちゃった。あれなのかなこれ。なんでの辛いのなんて言うんだっハラペーニョ。け？ハラペーニョかな？辛いの食べない人はめっちゃ辛い。辛いの好きな人は、辛いなって感じ。でも韓国料理とかに比べたら全然。じゃあ白食べます。ASMR。結構ハラペーニョ、その辛いピクルスみたいのがたくさん入ってる。それが辛いね。これとチーズが辛い。チョコパイの白ってホワイトチョコじゃないの？なんかあれの味。食パンに塗るやつ。そう、食パンに塗る白いクリームの味がする。あれ好きだった。でもジャムの中で、うんジャムっていうかパンに塗るシリーズ。アーモンドの粒入ってる。アーモンド？うん。やっぱさ、黒にも入ってたよね。なんかナッツみたいな。うまい。大好き。夏さ、 15？だっけ、15ピース1人1個買ってんの。100個チャレンジしてみたいんだけどでも15で食べれなかったから無理か。でも夏っていうのもある。春たちさ、急に明るくなった。夏にさ食欲落ちてさ痩せるけどさ、そ秋が始まるとさ食欲またってなってさ、う、なんかさ、夏ポーンがってなる。待って、初めて出てきた。ティッシュ取ってるし。三角チョコパイをトーストにしてトースターに温めてきた。夏はね、夏バテ？なんかもうアイスしか食べる気が起きない。今年はそうだった。今年はせやちゃん流行語大賞アイスマジでアイス食べたい、アイス食べたいばっか言ってたよね。その調整で、なんかでも夏いつもだったら勝手に食べなくていいやみたいになるけど、去年はそんなことなかった。自分で調整してた。マジでなんか仕事してた時弁当超質素で、まず弁当箱こんなで、やばかったよね。弁当箱こんなで、中身が鶏胸肉とブロッコリーとか、ブロッコリーとかしかも味もなんだっけ、塩のみ。やばくない？2人で暮らして思ったことは、なんかちゃんと夜ご飯も食べる。なんか前は、食べないダイエットだったよね。食べてなかった本当に。夜ご飯は食べなかった。でなんかお腹ペッコペコにして寝てみたいなのを毎日してたの。でもなんかそれって結局リバウンドになるし、なんか夜はでも食べるって言っても豆腐とかキャベツとか野菜スープとか、でもお出かけしてたら全然たまに外で食べるけど、がっつりしたもの夜。基本出かけてたら気にしない。友達とか深夜にすき家とかでもその代わり次の日帰ってきて調整するっていうのが美味しい。なんか謎にマック食べながらダイエットの話になってるけど、食べたら食べる分だけ体につく人だし、しかもね、顔丸いからもともと骨格なんか顔からデブになるチェダーチーズ。そう、顔からすぐね太ったって分かるよ多分動画で。ホズの上にそれしてるのね。こっちだ。なんで？だってあげたようなもんじゃん、チョコ。なんで言えない。綺麗なの食べた。シャカチキやばい。うまい？あっという間に猫完食。三角チョコパイとグランクラブハウス。
初めて食べる。お肉、ベーコン、ハム、キャベあ、ツ、トマト、 BLT 的な。確かに。ね、なんかバンズ黄色くない？気のせいか。うまっ。食べた、なんか結構食べたように見えるじゃん。でもお腹全然いっぱいじゃない。ちょっといっぱいになってきたなぐらいすれば。カラチでお腹溜まった。カメラのアングルを変えた。いや、今めっちゃさ、きつい体勢で食べてたよね。そうもうない、全然。なんで黄色いんだろう。すごい。キャベツが。ソースすごくない？ドレッシングみたいな。チャカチキラスト。もうしばらくその前とあとは車に乗ったらお父さんがフローリーも買いたかったんだけどね。なんかよく一覧性あり二覧性って聞かれるけど、でも傍から見たらキモい双子なんだなと思って最後いただきます。じゃあどっちが綺麗に食べれるか。あ、焼いてきた。どっち派だろう。白も好き。なんかもう黒の味忘れたけど、白の方が甘い気がする。なんか白2個、黒2個。白の方が甘い。言った？はい、全部食べ終わりました。まだここれはちょっとあるけど。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。パート3でした。バイバーイ。バイバイ。